家電や技術の誕生には偶然の発見が隠れています。今日は高額の想定外エピソードをご紹介。電子レンジはレーダー装置の前でチョコレートが溶けたことから生まれました。エンジニアがこの現象に気づき、マイクロ波の加熱原理を発見したのです。インクジェットプリンターはハンダゴテの熱でインクが飛び散った失敗から誕生。この偶然の現象を応用して精密な印刷技術が完成しました。安全ラッチは危険な薬品配合の失敗作をこすった時に着火。この失敗から安全な着火方法が見つかりました。ゴアテックスは PTFE を勢いよく引き伸ばすミスから生まれた多孔質膜、防水透湿素材の革命でした。ワセリンも油性の残差が肌の保護剤として優秀だと判明した偶然の産物です。失敗や偶然が私たちの生活を便利にしているんですね。